ない毎日のルーティン。何をしたい問いかける前で答えを探す前に自分らしく踏み出せない、それが輝き始めるさ。信じてI just want to surpriseだ。それの向こうへ望んでた一歩を確かな力に変えて、遠い次回その見えない何かへと手を伸ばす時、どこかで響く鐘の音。変わる世界追いかけるのちゃん、すぐそこに青い鳥。